皆さんこんにちは。こんにちは。今日はですね、長崎さん、退院されてから3ヶ月が経ちました。で、その間になんと58歳の誕生日を迎えました。おめでとうございます。ちょうどですね、看護師さんとヘルパーさん、先生もですね、お集まりいただいて、素敵な誕生会ができました。で、それで今の長崎さんのそれからのですね、スケジュール表になります。退院の時にお話をしたような状況で、一応今、月曜日と木曜日が訪問看護師さんに入っていただいています。そして、火曜日と金曜日がヘルパーさんで、火曜日に毎週ですね、歯科の方に関わっていただいてて、月1回、歯科の先生の方にも入っていただいているような状況です。で、訪問リハの方が水曜日で、拓磨先生には土曜日にですね、診療後に回っていただいているっていう状況で、今ずっとですね3ヶ月間経過してきています。で、その3ヶ月間経過した中でですね、ちょっとサービスの追加であるとか、あと皆様の意見をお伺いしたいなっていうことがあって、ご相談したいこともたくさんありますので、一応皆様の方に、集まっていただきました。それで新しいまたメンバーの方もですね入っていただくっていうことになりますので、まずは自己紹介からお願いしたいと思います。拓磨先生からこちら周りにお願いしてよろしいでしょうか。在宅主治医をやってます拓磨です。よろしくお願いします。訪問看護ステーションの道杉です。よろしくお願いします。保健薬局の手島です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。訪問介護ステーションのヘルパーの堀部です。よろしくお願いします。訪問の栄養士です。古川です。よろしくお願いします。訪問で作業療師をしてます黒木です。よろしくお願いします。訪問で言語聴覚士をしております戸沢と申します。よろしくお願いします。歯科衛生士の稲と申します。よろしくお願いします。歯科医師の吉田です。よろしくお願いします。次男の次郎になります。ちょっとまだ体調戻ってませんが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。長崎さん体調大丈夫ですかね。はい、大丈夫です。はい、今から始めていきますので、はい、よろしくお願いします。で、本日集まっていただいたのはということで、その3ヶ月間の間にっていうよりもですね、最近です。右の手足の動きがちょっと長崎さん悪くなってきたなっていう部分があります。あと食事の時にむせるということもですね、訴えられてきています。で、なかなか食事が取れないし話しにくいな。今ちょっと長崎さん声出していただいたんですけども、やはりちょっとかすれたような状況でですね、お話がしにくいなっていう訴えが、最近特に多くなってきました。で、お口から食事を取りたいっていうのがすごく退院の時からの希望でもありましたので、ご本人さんとあと息子さんとですね、で拓磨先生の方と話をさせていただいて、今回は食事が食べれるようにっていうことでですね、皆様にお集まりいただきました。で、まずは、ご本人様と長崎さんと、次男の次郎さんですねにちょっと今の状況をお聞きしたいなっていうふうに思ってますので、長崎さんちょっと状況お話しづらいと思いますけども教えていただいてよろしいでしょうか。右手がですね、ちょっとこう使いづらくてですね、で台所とか行きたいんですけど、なかなかここへもですね、なんか出し方がわからなくなってですね、なんかきつくなってきましたですね。だいぶ、はい。今もね結構きつそう辛そうですね。そうですね。はい。最近こんな感じでちょっと喋るのが喋りにくくなってきてからですね。ご飯も食べてる時にちょっとよくボロボロこぼしたり、ちょっとなんか病気が悪くなってきたかちょっと心配でですね。そうですね、ちょっと動きもですね、動きづらいというのがありますので、ちょっと辛かったですけど、すいません、ありがとうございます。食べるときにむせたりこぼしたりっていうことも、聞かれているっていうことで、拓磨先生にですね、ちょっと今の長崎さんの状況っていうのを教えてもらってよろしいでしょうか。その分離の方もですけど、
腰から足にかけての痛みがちょっと強くなってきてるんで、痛み止めを少し増量とか変更とか考えていかんといかんなと思ってるところですよね。で、原因としては、脳転移の方がありますんで、それのちょっと進行による脱力感とかですね、ろれつが回らないとかいうのが出てきてるのかなと推測してます。で、点滴等の治療ともあるんですけど、極力点滴はしないで、食事も口から入れたいという強い希望が退院の時からもともとありますんで、なんとかリハビリとかですね、食事の形態を変えるとかいうことでやっていけないかなというふうに思って、皆さんに口腔ケアのもありますんで、吉田先生にも集まってもらいましたし、歯科衛生士さん、言語聴覚士さん、作業療法士さんで、この栄養士さんの方もですね、いろいろ知恵を絞ってもらってやっていけたらなと思ってます。よろしくお願いします。田村先生、ありがとうございます。じゃあ、今の家庭での状況を訪問看護師さんの方からお願いできますでしょうか。退院されてからですね、月曜日と木曜日週に2回訪問させていただいて、主に症状の観察とか入浴介助とか口腔ケアとかをさせていただいてます。で、先々週ぐらいまでは、本当ちょっとした介助でお風呂の方も楽しんでいただけてたんですけど、そうですね、先週ぐらいから少し右手足の動きが悪くなってきてるなっていうようなことと、で痛みも少し訴えられるようになりました。で、動きもちょっとこちらから見るときつくなってきてるような気がしていますし、でやっぱり先週とか来た時にもベッドに寝てらっしゃるんですね。で、食事があまり食べれてないなっていうような印象を受けてまして、で最近やっぱりちょっと元気がなくなってきたというふうに思ってます。で、前は本当退院した直後とかは絵を描いたりとかされてたので、できればそこまでまた体力が戻るといいなと思ってるところです。ありがとうございます。長崎さん、痛み強いですか。やっぱり寝てる方が楽って感じです。朝起きてですね、痛いとですね、寝たままでもご飯を食べというかの時は行きますけど、あとはもう寝てますね。ご飯を食べる時はちょっと動こうっては思うけど、ほとんどですね、やっぱり寝てる時間の方が増えてるっていうことなんですね。で、その痛みに関してなんですけども、薬剤師の手島先生、痛み止め今どの程度使われているような状況でしょうか。はい、今痛み止めの方はですね、退院時の時からすると少しやっぱり増量しているんですね。ベースの方がまず増量してて、でレスキューの方も結構回数が今1日に5、6回ぐらいにまでなってきてるっていう状況で、先ほど拓磨先生の方からも言われたように、痛み止めのやっぱり増量、ベースの方の増量をまず考えないといけないかなっていうところかなというふうに私も思ってます。で、あと先ほど本人さんも言われてましたけど、飲み込みのところとかがちょっと難しくなってきてるっていうこともあるので、飲み薬でどこまでしていくかっていうところもちょっと考えていく必要があるかなと思って、今医療用の麻薬の方が貼り薬の麻薬もあるので、その貼り薬とかもどうかなっていうのも考えてます。で、あとレスキューについても飲み込むのが今粉薬を飲み込んでるんですけど、それがきついとか難しいようだったらベロの下に入れる舌下錠とか上顎のところにつけるバッカル錠みたいなのが今あるので、そういったのもちょっと検討するといいかなというふうに思っています。そうですね、可能な範囲で減薬、薬自体は減らしていくっていうのも考えていくといいかなと思うんですけど、細かいところは拓磨先生の方とも相談してからですね、本人さんの状態次第でちょっと考えていければいいかなというふうに思ってます。そうですね、やっぱり痛みも強まってますし、飲み込みも落ちてますから、長崎さん、いいですかね、剤形を変えてみようかなと思ってますね。その貼り薬とか下に入れる薬とかですね。そしたらだいぶ服用も使用もやりやすくなってくるかなと思ってますからね。飲めないんでですね、飲めないんでそういう薬があれば、そっちの方が。あと他の薬もですね、なるべく減らす方向で、も
方がお薬は少なくてもいいですね。わかりました。あと今のところですね、7日分のこのこういったカレンダー、スペアカレンダーでちょっと管理してたんですけど、ちょっと日にちを間違えたりとかっていうのもちょっとあったりしてきてるので、今回こういったですね、ちょっと日めくりのカレンダーとかをちょっと用意してきたんですよね。こういうふうにするとこの余白とかにいろんな皆さんがいっぱい関わるので、なんかメモを書いてもらったりとかして、これを飲む時に1回ずつ剥がしてもらうといいかなと思うので、これだったら多分ベッドの近くとかにこんなのですね、こんなのをちょっと近くに置いてもらうと本人さんでもちょっと見ることができるかなと思ってます。これだったら皆さん余ってたらですね、飲み残しがあるかなというのが分かるかと思うので、こういったのも考えてます。あとはちょっとなんか手に力が入りにくいっていうのもちょっと言われたと思うんですけど、薬の開封ですね、開けるのとか大丈夫ですかね。いやちょっと左しか使えないんでですね、リハビリの方にも相談したい。リハビリの方にもちょうど相談をされてたと。そうですね、少し相談を受けてまして、今右手がちょっとやっぱ使いづらいので、片手左の方で少し開ける練習とかですね、ちょっと開きやすくする自助具の検討とかを今一緒に考えているところなんですけど、ちょっと剤形も変えられるということだったので、また薬剤師さんとも検討しながら、そこを検討していきたいと思います。あと、リハビリに関してですけれども、看護師さんとも相談しながらですね、今主に下肢の筋力維持と、ベッドから台所まで行けるようにですね、歩く練習というのを主にやってますけれども、やっぱ少し痛みが強くなってきているところがあるので、少しリハビリに関してはベッド上だけの運動というところになってきている状況ですね。であと食事に関してですけど、少し右手の動きが動きにくくなっているということで、今まで使ってた箸がちょっと使えなくなってきているので、ちょっと今新しい箸自助具をですね検討して今使ってもらっているところになっています。であと前は絵を描いてたということでしたので、食事の道具だけじゃなくてですね、絵を描ける道具とかの検討とか、どんな姿勢で描くかとかですね、そういうのも一緒に検討できたらなと思ってます。でできれば日中の時間の使い方とかですね、もう少し好きなことに時間を使えるようにしていけたらなというふうに考えています。あとエネルギー、摂取エネルギーですねに関しても、それ自体リハビリの負荷量がまた変わってくると思いますので、その辺の検討だったりとか、その摂取量を考えて、どこで食べた方がいいのかとかですね、どういう姿勢で食べた方がいいのかとか、そういうところも検討していきたいなと。でまた食形態に関してもですね、また変更があると思いますので、それに応じた食具の検討というのを一緒にしていきたいなと思ってますね。そして黒木先生の方からは自助具を考えていただくっていうところ、あとは、食卓の方の移動っていうのも、もし復習具とかっていうのが必要であれば、そちらの方も一応検討していただくっていうことで、なんか楽しみですね。ちょっと工夫して食べれるようにね、なんか長崎さんまだよく考えていけないね、よろしくお願いします。皆さんありがとうございました。で現在の長崎さんの状況としてはですね、痛みが強くなって、寝ている時間が多いということとかですね、あと、ご飯を食べるときに癖があることで、食事量が減っていることっていうのが問題として今上がってきたっていうことになります。で痛みについては拓磨先生と手島先生とで痛み止めの増量とかコントロールについて検討していただくということになりました。では食事についてということで今から考えていきたいと思います。まずは吉田先生から現在の状況について教えていただいてよろしいでしょうか。はい、ご本人も自覚されていますように演劇量についてはだんだん低下している状況です。歯科衛生士や言語聴覚士による現在の状況をまずは評価していただき、口腔ケアや園芸リハビリなどについても考えていきたいというふうに思っております。今のところ化学療法の時に出現していた口腔粘膜障害というのは落ち着いている状況です。
演技障害のですね、変化に応じた評価に関しても必要に応じて専門機関に依頼し、内視鏡、VE ですね、内視鏡を用いた検査等も行いたいと思います。まずはやはり肺炎予防、これが大事だと思いますので、口の中の清潔に保つために定期的な歯科衛生士による口腔ケアをしっかりと行って、また言語聴覚士による嚥下リハビリを継続していきたいというふうに思っております。ありがとうございます。嚥下飲み込みのですね、長崎さん、飲み込みのそのリハビリっていうことなんですけども、言語聴覚士の戸沢先生、ちょっと教えていただいてよろしいでしょうか。食べるために必要なですね、ベロとか唇とかほっぺたの筋肉、そこの筋力の強化の訓練と、あとその誤嚥をしてしまった場合にそれを吐き出すような訓練、そして今もちょっとお声がちっちゃくていらっしゃるんですけど、発声とか発音の訓練も行っていこうかなと思っています。でなかなかお一人ではね取り組みにくいところもあるので、できるだけ毎日できるように、看護師さんとか、衛生さんの方と一緒に行っていって、ご自身でも取り組んでいただけるように考えていきたいなと思っています。あとお食事は、台所で椅子に腰掛けられているということなので、その姿勢に関しては、先ほど保師の方と少し、連携を取っていったりとか、あと食事の形態の方はまた管理栄養士さんとも話をして確認をして進めていきたいと思っています。よかったですね。食べにくいと話しにくかったですね。話しにくいですもんね。助かります。そしたら戸沢先生、今まで通り今週1回なんですけど、週1回でも大丈夫でしょうか。当面その週1回で様子を見させていただこうかなと思っています。はい、よろしくお願いします。では衛生士の井野さんの方からお願いします。はい。現在週1回2、30分ほど訪問させていただいて、お口のトラブル予防の口腔ケアを中心に、関わらせていただいてます。今後口腔粘膜に使うお薬とかっていうのもお話出てたと思いますので、以前出ていた粘膜炎とかがまた出てきてしまうとお薬使えなくなったりしますので、その予防のための口腔ケアを中心に、お口の周りのマッサージとか嚥下トレーニングを行っていきます。現在の口腔内環境を維持してお口から食べることをサポートして、誤嚥性肺炎などで口腔機能が低下しないように管理をさせていただこうと思っています。また看護師さんや ST さんの訪問時にも口腔ケアとか口内のチェックをしていただいておりますので、このようなお口の管理ノートとかを使いながら皆さんと情報共有をしていけたらと思っています。じゃあ私たちもちょっとなんか感じたこととかあったら、ぜひぜひ、はい、記載記入していただいて、はい、皆さんで共有していただければと思いますので、よろしくお願いします。息子さんもぜひですね、見ていただいて書いていただければと思います。ありがとうございます。で今後も、リハビリとか口腔ケアは作業療法士の黒木さん、言語聴覚士のですね戸沢さん、そして歯科衛生士の井野さんが中心となって行っていきます。で吉田先生、歯科医師の吉田先生、あと看護師の、三辻さんと連携していただけたらと思っていますので、よろしくお願いします。で食事の状態については、今日は管理栄養士の古川さんにお願いして来ていただいてますので、すいません、よろしくお願いします。今長崎さん、お食事は普通のお食事を召し上がってると聞いておりますが、でもやっぱりむせがあるということでちょっと心配ですね。歯科の先生とか歯科衛生士さん、言語聴覚士さんたくさんいらっしゃいます。みんなで嚥下の評価をしていきたいと思います。それをもとにですね、食事の形態についても今後検討していきたいと思っております。そしてリハビリ頑張ってもらわないといけないんですね。リハの先生いらっしゃいますので、どのくらいのリハが必要かというところは、まず長崎さんがどのくらい食べれてるかっていうところも大きく関わってきますので、そこら辺をですね少し数字として出していければと思っております。ですからヘルパーさんすいません、お食事提供した時の内容とか、できればお写真とかそういったの情報をいただければと思います。そしてそれをもとにリハの方も組んでいただければと考えております。長崎さん、どういうのを食べたいですか？朝もおいしかとか食べたいですね。はい。わがままですけど、食べ応えがあるとかよかですね。なんかドロドロってしたのとか。食べ応えがあったかよかですね。嫌ですから。はい、わかりました。長崎さんしっかり自分のお口を持ってらっしゃるので、ちゃんと噛めるような、気
機能を維持していただけたらと思います。そうですよね。私がこんな状態ですんで、ちょっとご飯を作ってやるってことができなくてですね、ちょっと外で買ってきたとかをちょっと食べさせることが多いんですよね。もし今作ってもらったりなんかできたらいいかなと思ってるんですけど、作ってもらったりできたらヘルパーさん。はい。そうですね。飲み込みの状況や食事の具体的な内容など、ここにいらっしゃる皆様、専門職の皆様のですね提示があると思いますので、それをもとにですね献立しっかりと組み立てて、美味しい食事を長崎さんに提供させていただきたいと考えております。よろしくお願いします。そうですね、ペーストのドロドロはやっぱりね、見た目もどうかなって思うとこがありますので、長崎さんが食べたいなって思うようなお食事の提供ができればと思ってるんですが、ちょっとやっぱ飲み込みの状態次第ではですね、少しとろみというのも考えていかなければいけません。で次男さん買ってきたものをっていうことでしたけど、それにちょっと一工夫一手間加えてとろみをつけたりというところも合わせてご指導させていただきたいと思いますし、はい、ヘルパーさんたちが入る時に時間調整してまいりますので、その時にお食事作りのワンポイントとか刻み方、素材の切り方、とろみのつけ方、そういったところも一緒にやっていきたいと思っておりますので、あと長崎さん、次男さん、ヘルパーさんが来られない時ありますよね。そういった時にもお惣菜買ってくるもよしなんですけど、いろんな介護食というのがあります。こういったところの情報もですね合わせてお届けしていければなと思っています。なるべく無理のない範囲で長く続けていければと思っていますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。カタログはですね、今日持ってきているので置いて帰りますので、できるだけいいもので安いもの。そうですね。そうですね。はい。安い大事ですもんね。はい、よろしくお願いします。私の方でもですね、薬局の方でそういった介護食とかも栄養士さんが今見せてもらっているようなものとかも、サンプルとかですね、そういったのも手配できたりしますし、必要なものがあったらまた言ってください。そしたら、今長崎さんですね、要介護2なんですけども、ヘルパーさんは、どうかな、週に 3,4 回は可能となるのかなというふうに思っています。今ヘルパーさん先ほども言いましたけど週2回なんですね。で食事や生活面のお困りの点を、対応していただけると思っていますので、どうですかね、ヘルパーさん。要介護2でいらっしゃるということで、生活支援の対応であれば週に 3,4 回は問題なく対応できると思いますので、何かお困りのことがあればお気軽にご相談いただければと思います。そうしてもらえると助かります。なんかもう家事のこととかちょっと細かいことがちょっとわからんのでですね、いろいろ助けてもらえたらいいです。体調もですね、まだやはりね完全ではない状況でね、ちょっと不便な部分もあります。すみません、よろしくお願いします。家族の方ができるだけ負担が増えないようにですね、ヘルパーさんの方に協力してもらおうと思ってますので、よろしくお願いします。長崎さん、どうですか。皆さんのおかげでですね、安心して暮らしてるんですけど、ますます安心して頑張って、頑張っていきますので、本当にありがとうございました。気持ちがですねありがとうございます。長崎さん大丈夫ですよ。で皆さんありがとうございます。以上でですね長崎さんのサービス担当者会議終了したいと思います。他に何かこれ言ってないっていうことないでしょうか。大丈夫ですか、次郎さん。はい、皆様にお任せします。はい。そしたらちょっとまとめていきたいと思います。園芸リハビリや、口腔ケアの方法については、各職種の方ですね情報を共有しながら行っていくようにと思ってますのでよろしくお願いいたします。で皆様本当に今日はいろんなご意見をいただいてありがとうございました。で今回の話し合いの後ですねまた情報を共有するためにもあとまた3ヶ月ぐらい後かなと思ってるんですけどももう一度お集まりして、その後どうだったかなっていうのをお話しされたいと思っていますので、その時はご協力をお願いしたいと思っています。長崎さんもよろしかったですかね。じゃあ本当に今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。